っちゃいますか。はい、行っちゃいましょう、しちゃいましょう。そうそう、グリル焼きにするよ。いやー、かっこいい。せーの、おお、あいいね。わあ、すごいね、これ。いい音。もう一回、もう一回。もっともっと。入れ、ああ、いや、ぶしゃいしいいよ。すごい、そうすると出るけど、火が。これで、じゃあ、大木さんが今からさ、肉持ってきた。ああ、食べようし。こっちに煙突がこう入ってるから、こう炎がこっちに流れてくる。だからあんまり流れるよ。流れるだろ、すごく。だろ。で、ここを押さえるともっと流れていくんだ、これ。これちょっとここに置くよ。ほら、上今飛び出しただろ、これ。ロケットみたいに。それここでもう肉はそのまま焼けるからね。そうしたらちょっと今消えかかってるから、こういう時は息を吹きかけてみ。息吹きかけてみ。そう。ほら、すぐつくでしょ。餃子焼いちゃうよ、これ。そうそう、入れてって入れてって。今こっちよりもこっちのは強火だからね、こっちでまず鉄板を熱しちゃおうか。ここはかっこいい蓋をつけて流れる炎を少し見られるようにしようか。やば。じゃあちょっとこれもういや、蒸し焼きしちゃうよ、これ。ほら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 、どう？やっとくよ。おお。いっちゃいますか。はい、いっちゃいましょう、しちゃいましょう。そうか、胡椒も本格的にやつか。はい。オッケー。さあ、これでグリル焼きにするよ。いやー、かっこいい。楽しすぎる。やばい、楽しい。ちゃんとお嬢ちゃんも火作ってくれたから。これファイヤーだ、これ。焼き肉ができるよね。さあ、こんなことやってるし、餃子が焦げちゃうよ、これ。よく見ないと、これ。ほらほら。ほら、できてるでしょ。餃子も。どう？見てみようか、ちょっと。クリカ。ああ、一つ落ちていってしまった。燃料になるかな。いや、真っ黒だ、やっぱりちょっと肉に気を取られてたよ。さあ、お父さん、そんな暇はないぞ。こっちも焦げたら、こっちは残念だぞ、焦げると。開けてみるよ。ほらほら。ああ、もうだいぶ蒸し焼きになってるから。蒸し焼きになってるから、ちょっとこれひっくり返して焼き目つけるよ。効果ってことかな。そう。ほら、いいじゃない、これ。いけるじゃない。ナイフがあんね、かっこいい。やってみようよ。ああ、いいね。いい？見せて見せて。あ、いいじゃん。あ、いいじゃん。これはすごくいいじゃん。これすごくいいじゃん。そうか、もし中が焼きたかったらそこに押し付ければいいもんな、すぐに。そうそう、そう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 。ああ、いいね。やっぱり楽しいわ。そう。よし、いただきまもうす。食べて。めっちゃかです。どうですか。うまっ。それじゃあ俺もいただくよ。このワンコで焼いた肉、遊びパンでね。あ、美味しい。うまいね。めっちゃうまい。うまいな。焚き火とかを始めたのも、うちがこの子生まれる時にはもう IH だったんで、なんか全く火を見ないでずっと過ごすのも、もう足りないからもう一遍肉焼くよ、ここで。はい、オッケー。そんなもんでいいかな。オッケーね。オッケー。これはやってみてくださいよ、これ。もう念願のミートプレスやってみてくださいよ。10。せーの。10。おお、あいいね。わあ、すごいね、これ。いい音。もう一回もう一回。もっともっと。ああ。
遊びだねこれは。はい、できた。はい、ください。オッケー。ああ、やっぱり中まではちょっと火がな。もうローストビーフ状態になって。最後ここで。ここでやろうか。ちょっと温めると。やっぱりこれ塊で肉を買ってくると違うよね。なんか楽しさが違うよねこれね。どう？ビールは進むかい？ビールがうまい。すごいな。じゃあいただきます。じゃあはいどうぞ。じゃあ広そび。おいしい。楽しいね。いいね。